どうもこんにちは、ナムと申します。本日もランクマ戦以内目指してやっていきたいと思います。相手の初手はポリゴン2、そしてこちらは今日の主役アシレーヌでございます。皆さん、アシレーヌは使っていらっしゃいますでしょうか？やっと青の円盤で追加されたポケモンたちに使えるようになって、それこそウガツホムラとか鉄のカシアとか新しく出た純伝説、そしてポリゴン2がめちゃくちゃ注目されていると思うんですけど、このポリゴン2と同じくらい注目されているこのアシレーヌを今日は使ってやっていきたいと思います。このアシレーヌはですね、めちゃくちゃ強くて、一応今日連れてきたのは特攻と防御に振って、そして直球を持たせた型になってるんですけど、このアシレーヌがですね、現環境にめちゃくちゃマッチしてるということをね、今日はお見せできればなと思います。で、まずね、このアシレーヌの強いポイントですと、まずシンプルにタイプが強い。水フェアリーですね。今環境で猛威を振るっているウーラオスとか、あとパオジアン、あとイーユイ。ここら辺のメインウェポンが全部半減で受け答えできるんですよ。なのでもともと個人的にはマリルリとか強いと思ってたんですけど、しかしもうアシレーヌでいい。もうマリルリの使い道がもうほぼほぼない。賞味原太鼓ぐらい。もうアシレーヌとの違いは原太鼓を使える。あとはもう物理系か、それとも特殊系か。もうこれだけの違いです。はい。で、個人的にはこのアシレーヌの方がめちゃくちゃ強いと思っていて、まずですね、技がいいっすね。ムーンフォースとか、あと今回覚えてないんですけど、専用技で、ね、水の90威力90の技を持ってるんですよ。で、今回採用して、その代わりに今回はハイパーボイスを採用してるんですけど、特性のおかげで音系の技が水タイプになるので、このハイパーボイスも一応水技、水のタイプ一応威力90技となるんで、まあハイパーボイスなんで身代わりも貫通するんでっていう追加効果も恩恵を受けてると。で、まあオーガポン、唯一の弱点と言っても過言ではない、オーガポンとかにも強く出れるよう、炎テラバっていうか炎テラスを採用してます。はい。他にこいつの強いポイントは特防が結構キモいぐらい高いんですよ。なのでね、こいつに直球を持たせることによってハバカミとかにも勝てるんですね。まあ瞑想ハバカミになってくればきついかもしれないんですけど、甘える神とかあったらある程度仕事できるし、なんなら個人的には鉄の包みにも勝てるんじゃないかなと思っていて、鉄の包みの多分フリーズ土台で耐えるんですよこいつで。なおかつムーホとか打てると、あ、こいつデンジャーカー押したのガチ優秀じゃん、めっちゃ優秀。結局鉄の包みの特防方面が結構ポロいんで、ムーホでいけるし、いや、そうですね、ムーホ多分ね、いや、ムーホワンパンいけんのかな、まだ試してないんで分かんないんであれなんですけど、結構いい感じなんですよ。個人的には今のところまだ型が開発されてないので何とも言えないんですけど、ポリツーより強いと思っていて、今この試しで何回か使ってるんですけど、相手に出てくるポリツーが毎回電磁波から入ってくるんですよ。まあ、多分まだ電磁波型みたいなのが多いからなんでしょうけど、分かりやすいんですね、ポリツーが。それに対してこっちのアシレーヌは分かりやすいとかじゃなく、もう完全受けポケモンなんで、多分バレにくいというか、バレても正直問題ない、いたらもう警戒しなきゃいけないラインだと思っていて、で、まあムーンホーとかの火力もこいつ元々の特攻もえぐいんで、意外と126、多分鉄を包むように確かあるんで、火力自体も申し分ないと。なのでね、このアシレーヌめちゃくちゃ強いんですよね。水フェアリーいいなと思って、結局こいつもう弱いとこが他に多分まあボールコールポロイぐらい、ラスターパージ結構食らったけど、多分テラスすれば耐えるんじゃない、無理かな。正味もこいつ今日の主役なんで、このこいつにもう結構全打優位でやっていくんですけど、あ、引っ込めたか、引っ込めたか、うわ、マジか、なんだ、あー、ガオガインか、ガオガインならいいや。ガオガエンはね、ガオガエンもね、個人的には強いとは思うんですけど、威嚇とあと捨て台詞、このこの辺のコンボはだるいっすね。なのでね、まあそれを踏まえればやっぱもしかすると特殊方面のポケモンが活躍する時代が来るのかなと。どこまで行ってもね、威嚇あるとはいえ多分ね、まだ物理の方が強いイメージあったんですよ。けどそこからガチグマとかの頭角を現してとかなってきて、特殊方面の方もね、活躍するようになってくれば、このさらにアシレーヌの直帰型とかも流行るのではないかなと思って。で、ワンチャン俺が大好きな翡翠ヌメルゴも復活する可能性とかも考えれば、
ちょっとね、この今シーズン楽しみですね。結局マンネリしつつあったシーズンにやっぱり新しいポケモン、こういうことです。はい、皆さん最後も勢いでかばそうとしてるんですけど、アシュレーヌめちゃくちゃ強いです。細かいあの努力チョカの配分の方は概要欄の方に書いてありますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは高評価、チャンネル登録、その他もうもお願いします。今シーズン絶対に、今シーズンこそ聖域に行きます。それではバイバイ。